はい、それでは今日はブリヂストンさんの2018年モデルオルディナの F5B ですね、こちらの方を見ていこうと思います。こちらの方はですね、クロスバイクの形はしてるんですけれども、通常クロスバイクといえば、外装切り替えというのが、外に切り替えがついているというのが一般的なんですけれども、こちらは内装5段のですね、シマノさんのインター5というのがついておりまして、しかもベルト駆動ということで、メンテナンスがあんまりいらないよっていうクロスバイク型の自転車になってます。2018年モデルがどういったモデルになっているかというのを見ていこうと思います。で、フレームがアルミですね。そしてフロントフォークが鉄ですね。全体的な重さがですね、480サイズのやつで 14.5 キロになってます。そしてシフトレバーがシマノさんですね。内装5段のメカを動かしてるね。前が V ブレーキ、これはシマノさんの V ブレーキじゃないですけど、V ブレーキと、後ろはシマノさんのフィン付きのローラーブレーキですね。タイヤがブリヂストンさんの 27×1×8/3 のタイヤがついてますので、通常のママチャリとかついているタイヤとサイズは一緒ですね。で、スポークが前も後ろも36本のスポークになってます。鉄のスポークですね。ペダルはここついてませんけども、エルゴノミックペダルっていうのがついているのと、バッテリーライト1000っていう1000カンデラのライトが標準でついてます。こちら通常ブリヂストンさんの定価2500円で売られているライトになりますね。サイドスタンドが標準装備になってます。サドルはラウンディッシュスポーツサドルですね。アルミのシートポストですね。このクロスバイクには後ろのサークル錠が標準装備ですね。BS ロック8っていう鍵が標準装備になってます。ディンプルキーの丈夫な鍵ですね。この鍵が標準でついてます。盗難保証が3年間ついておりまして、施錠した状態で、鍵をかけた状態ですね、盗難にあった場合はメーカーが3年間保証しますっていう、3年間の盗難の保証というのがついてます。盗難の保証の内容につきましては、買われる時か、またはブリヂストンさんのホームページで確認をしてください。定価が 5万7800円ですね。以上のように見てきましたけれども、クロスバイク型の自転車に乗りたいっていう方結構今多いんですけれども、通常のクロスバイクで言えばタイヤが 700C とかになっていると、どうしても空気圧が高いので、空気を入れる回数がですね、週に1回とか2週間に1回とか、入れていただかないと、どうしても空気が抜けてしまって重くなったりとか、トラブルの原因になるんですけども、こちらについているタイヤは 27×1×8/3 ということで、通常ですね、ママチャリとか使われているタイヤとサイズは一緒になります。で、気圧も4気圧とかなってきますので、空気を入れる回数も1ヶ月に1回ぐらいのペースでも十分に乗れるというような感じになってきますので、そして何よりこのインター5のベルトですねっていうのが、こういったところがメンテナンスの手間がだいぶ省けますので、通勤でしか自転車乗られないとかいう方は、こういった装備の自転車に乗られると楽でいいと思います。通勤通学で使われる方にとっては、フルドルよけや前後のキャリアですね、そしてカゴなどのオプションが充実しているので、クロスバイクの形で、そういった自分のスタイルに合わせてオプションをつけることによって使いやすいように変化させていくことができるので、おすすめの1台だと言えると思います。